おはようございます。釣り子 TV です。前回ね、この縁でタイニーヌザットクローラーね、活躍してくれたんで、そちらの動画もね、ぜひねご覧いただきたいんですけども、それから数日またね、ちょっと濁り取れたかなと思って来てみたんですが、濁りは取れておりませんでした。ただね、状況は変わってるかと思うんで、またタイニー NZ クローラーをね、それっぽいポイントに流し込んでいきたいと思います。じゃあスタートします。いやー、濁りが取れてないんだとしたら、また前回はね、坂又シャッドリアル6インチでね、すごいパターン見つけて50アップとかね、反応してくれたんですけども、今回もこういうトップウォーターっていうよりもちょっとそういう展開かもな。まあでもついて、まずね、1投目はトップウォーターでなんか反応もらえないかね、やってみたいと思います。もう間もなくね、お昼に差し掛かるっていうぐらいの時間で、気温も上昇してるはずなんで、魚が上ずってないかなってことで、前来た時より流れがちょっと落ち着いているんで、どうかな。まあいろいろルアー手を変え品を変え狙っていきたいと思います。まずはね、買ったばっかりのタイニー NZ クローラー、格段にセミの鳴き声がしなくなったなっていうことで、いよいよ秋も近づいてきてるかなね。あんだけうるさかったミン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 ってね、セミが全然鳴いていないので、ちょっと濁っていて見えづらい状況だと思うんで、この羽物の一点でモジモジする特性を生かして、できるだけね、動かさないように動かさないように。前回もらったヒントは、対岸の岩盤沿いで、なんだろう、濁りによって餌があんまり追えなくなっているバスを丁寧に狙っていくっていう作戦がね、大成功したんで、今回もこういう際とかに来たら丁寧に丁寧に、あー、前回釣れたこの縁はダメだったな。結構流れが最初にこう淀むところなんで、実は一番期待していたんですけど、全然見えないけど魚はいるはずっていうね、そういうつもりでやっていこうと思いますが、本当濁りしつこいなこれな、全然回復しない。でタイニー NZ クローラー、タイニーってついてるんですけど、2分の1オンスあるんで、ベイトタックルでね、すごい投げやすくて適度な重さがあるから、こう狙い通りのポイントにスーってね、低弾道で入れやすいんで使いやすいですね。大きすぎもせずっていう。まあでも関東で釣りする身としては、これでタイニーなんだったら、さらにマイクロみたいなサイズも欲しいよなっていうね、もう本当のちっちゃいやつ、どうしちゃったのってぐらいちっちゃいやつとかね。はいはい、まあこうとかいる時はいるんだけどね。いやー、また見えバスが探せないってなると、ちょっと水面より水中頑張んないと
ダメかな。魚の追いとかが見えないのは結構きついな。でもね、絶対ねバスはいて餌は食ってるはずなんで、でベイトフィッシュとかもねいっぱいいるはずなんで、ちょっとここはいそうだなっていうポイントを予想して丁寧に打ち込んでね反応をもらいたいと思います。ちゃんっていうリアクションで思わず食っちゃったとかあると思うんだけどな。もうそのリアクションの瞬間を夢見て丁寧に打ち込んで打ち込んで、キワはできるだけゆっくりスローにやって、いやおらんか、思わず食っちゃったバイト。なかなか魚の気配がないですねちょっと今日はこれやばいかな。少し雨降ってくれたりとかねあれば、タイニーピンチだ。ユーマズメまでこれは釣れないかな。おっしゃ食ったタイニー LZ にタイニーサイズきた。いえ、さっきダメだったやつじゃないのか。やったー。はい、タイニー LZ にタイニーバス来ましたよ。やったー、よく乗ってくれたなー。こんぐらいの釣りたかったんですよ。嬉しいよく乗ってくれた。はい、タイニー NZ とちびバスくん、イエーイ。